何も悪いことやってるの。そこの壁のところに一回落としていく。カメラマン悪いな。本当はインナーベンダーっていうのがあるんだけどな、中に入れて曲げるやつがあるんだけど、で自分でやっときゃ不安だったらここ避け、なるべくサイト折れてるか折れてないか、丸くければ大体そんなに大丈夫だけど。あと後からコンセント長さ足んないとき引っ張れるように、なるべくバンドで留めて軽く締めて、軽く締めておかないと結構。これがないんだよ、ここに無駄に。まず東芝さんこれやめてくださいね。ダメだから。発泡スチロール溶かすときに怒らないんだろう。
よいしょ。この配管邪魔だな。ちょっと葉っぱだけ取ってくれ。いいよ、一回止めちゃって。はい、もっと早く、早く、早く、もっと早く。いいよ。はい、もっと早く。最前線だったら撃たれて死んじゃうぞ。で、焦らせて違うとこで切られても嫌だからな。後でインナーベンダー教えてやからな。はい。慣れてねえけど、こういうところを切ったら、段ボールかなんかこう入れとくだけでも違う。あとここもガスの検査するってなんだから。肉が大体柔らかくなるから。
で包帯巻いて結露防止で、2分1回ちょっと力かかったら止めろ。そのままぐるーっていくとなんか知んねえけどトルク効かねえ時あんだ。ガスの量起こす人は大体そこでそうなのな。これ狭いとこだけな、狭いとこだけは一応2分間と3分間一回ビニールテープでまとめちゃっても構わない。ニーシロップでまとめてもいいし、それは任せるな。ニーシロップよりはビニールテープの方がいいかな。あれだよな、狭い場所でやるたんびにはーってなんだ、夏だろうね。で一応ここつない口だから後で検査するんで、その後で処理するから。とりあえずある程度螺旋状で巻いた後でガスの検知器入れる。いいよ、一旦消しちゃって。一応処理はこんな感じで、コンセントも移動してます。あと下にカバーつけて、だいたいあれかなっていうとこですかね。ガスの検査と水漏れの検査も一応します。鼻水が手がかじかんでる。こっからもめだけやって。
うわ大体これ1本で水のテスト普通やっときだったらば外に出れば OK。 これはあくまでここから水のあれがないかどうかで見る。OK。思ったより塩ビが足んなかったな。4メーターが大変だったんだよね。おお、取れんの。一応完成です。